食材一つ一つをなんかこだわり出してくるとしんどいんですけど楽しいです。最低でも15分に1回は混ぜないと。はい、ありがとうございました。美味しさはどこにありますか？スープでしょうね。スープが美味しいです。こってりなんですけどあっさり。なんじゃそれ。おととし大腸に穴が開いて命を削るぐらい大変なスープとは思ってなかったです。これどれくらいの量を割るんですか60キロだよな。ゴーグルはいつも必須なんですか？目に入ったことがあって、それ以来割るときはゴーグルしてます。まだまだそんなもんない。なんで下茹でをするんですか？やっぱり臭みをなくすのと、匂いですね。豚骨臭があんまりしすぎるのも良くないので。入るんですか？入る。茹で具合はどこで判断するか？赤くなる。血が抜けたら。要は血抜きみたいなもんですね。それをそのままスープに使うお店もあるんですけど、血がいったら使えるやつが来てるんですけど、3台かな。
何回もアップは取るんですね。何回あるです。何回あるです。野菜選びのポイントみたいなのはありますか？僕的には北海道の玉ねぎが甘くて美味しいんで、北連の玉ねぎを使うようにはしてるんです。ここ最近急激に値段が高くなって悩んでおります。ラーメンっていうとね、体に悪いものっていうイメージが強いんですけど、少しでも体にいい食材で作ってるっていうのはうちのこだわりでもあります。どれくらいいつも食べられるんですか？そうですね、10日ぐらいですかね。食材一つ一つをなんかこだわり出してくるとしんどいんですけど楽しいです。米が焦げつくんで、こうやって混ぜる。最低でも15分に1回は混ぜないと苦くて食べれなくなる。24時間ぶっ通しで管理するんですか？そうです。これですね、2代目が店をオープンする時に持っていけって言われて飾ってるんですけど、たくさんの材料で作るんですけど量がすごい少なくしか取れないんですね、うちのスープって。なので普通のラーメン屋さんよりもスープが少ないのが千八ラーメンですよっていうことを先代が書いてくれてる文章になっています。ただ券売機でスープ増量したい方はスープ増量っていうのを購入していただければたくさんのスープで千八ラーメンを食べることも可能ですので。千八来来軒のスープの特徴を教えてください。豚骨醤油なんですけど、通常の豚骨醤油に比べて油分が少ないのですごく冷めやすいスープなんですよね。で沸点が75度なんでどうしても、食べ進めていくとスープがぬるくなるのが特徴でもあります。なのでそうならないために丼をあらかじめ熱々にしてスープが冷めにくいように提供をしています。うちのラーメンって作ったスープをすぐお客さんに出すんじゃないんですけど、1週間2週間寝かして食べるんですけど、これを入れてます。これが潜伏の大吟醸の酒粕です。スープの原価すごい高いですね。そうなんですよ。ただやっぱり深みのある味を作るのにどうしても必要なんで、この千八を作るにあたって、こういう酒粕なんかを入れたりとかして、ちょっと発酵食品にすごい今興味があって勉強してます。今日は何を食べるんですか？毎週のルーティンなんですけど、チャーシュー丼を店長に作ってもらって。
殺菌の煮沸をするので、温度を最高温度に上げてます。ラーメンのスープ作りの中で一番大変なのって何になりますか？やっぱり毎回同じ味にするっていうのが簡単なようで難しい。具材は全部一緒なんですけど、炊く時間をちょっとずつ長くしたりちょっと短くしたりとか、いろいろ工夫しながら、どこが一番ちょうどいいのかなっていうのを探りながら。たくさんの材料の中で、これだけしか取れないんで、もったいないんです。なので、スープを堪能にしてくれるお客さんとかにも、すごく作り手としては嬉しいです。濃度が 14.5。うちってスープがドロドロだけで、これを通過できるんです。もう目で見るしかないんですね。だから何回もこういう遠心分離にかけて、骨がなくなるまで、この作業を何回も。そのために上もライトを2個つけて、見逃さんためにちっちゃい骨を。で、どうしても熱の代謝もしてるんで、その店に使える時間っていうのが2日ぐらいしかないので、そうすると1週間なので休みが1日もない。お店の切り盛りはもう店長に任せて、その代わりスープだけは美味しいものを作るのが僕のお使命かなと思って。やっぱり初代とか2代目と比べると全然まだまだなんですけど、でも近づけれるように日々努力はしてます。80度まで上がったこのスープをだいたい30分以内に30度以下まで冷まします。レシピを先代から初めて聞いたときどう思われましたか？いや、美味しいラーメンだったんで、手間暇はかかってるスープだろうなっていうのはもちろん分かってたんですけど、ここまで命を削るぐらい大変なスープとは思ってなかったです。どの工程が一番大変ですか？やっぱりお腹ですね。今お店に1泊2日で決済で作業してますけど、2泊3日で私はやってました。2泊3日寝ずにってことですか？そうです。ぶっ通し48時間。そうです。それでちょっとおととし大腸に穴が開いて、スープが全く作れなくなって休業しまして、お店をどれくらい休まれてたんですか1ヶ月半ぐらい。1ヶ月半です。また再スタートされてるんですか？そうなんです。今度はだから2泊3日ではなくて1泊2日で
なんでこんなに大変なのに続けられるんですか？やっぱり、お客さんが美味しいって言ってくれるからです。そういう時はね、10時とか。お疲れ様でした。じゃあ、お疲れ様でした。ありがとうございました。おはようございます。おはようございます。今日お願いします。よろしくお願いします。鍵ないんですか？鍵これスマートキーで遠隔で開くんです。そうなんですね。はい。これ僕は今1年半ですね。求人票を見て、先発ラーメンを食べたこともないですし、ここに来て初めて食べました。その衝撃を受けて、僕も作りたいなと思います。一番美味しいタイミングで時間合わせてるんで、固めで出してます。お客さんに口に入るものは基本的に浄水器にしてます。茹で麺機もですか？これも今水入ってるんですけど、これも浄水器。そうなんですね。これも浄水器。これも浄水器。おー。洗い場以外は全部浄水器です。
今日一日でなくなるんですか？いや、1日では足りないですね。昼行ってまた夕方また同じ量切るんで、色も変わってくるんで、早めに切りすぎたら、やっぱり直前の方がいいです。ネギの業者が、その日に一番いいものを持ってきてくれてます。今朝取れたネギですね、これも。今朝取れたネギを朝切る。新鮮で、ちょっと辛みがあるんですけど、それもまたパンチがあって美味しいと思います。料理の鉄人って昔番組であって、料理するときに火がふわーって上がるの。あれを見て、かっこいいと。それから料理人を志して。本当にやるならいろんなことをやりたいなと思って、和食やったり、創作料理やったり、うどんや蕎麦や、いろいろ経験しました。飲食が好きですね。やっぱり。なんかどんなところにやりがいを感じます？お客さんの笑顔と、ベタですよ。ベタだけど、お客さんが美味しかったって言ってくれた、あの一言につきますね、やっぱり。席が近いから、美味しかったよって言われることもあるんですね。うん、あります。ただ僕がちょっと消極的なんで、すごい心の中では喜んどっても、顔には出さんというか。そうなんですね。これはスープですね。スープを今からかけます。力がすごいいる。もう混ぜると、そこに全部溜まって、そこがどんどん焦げていくんで、結構一番気を使うところです。営業中はずっと温めておくんですか？そうですね、もう、ガンガンにもう、普通の人なら持てんぐらい、ここで熱くして、お客さんのところに出すぐらいに、ちょっと熱いかないよぐらいに、どっちでも温度が落ちるんで、ガンガンに沸かします、ここで。お世話になります。今日お世話になります。よろしくお願いします。お願いします。本日はよろしくお願いします。お願いします。はい、誕生日でございます。ありがとうございます。これは前日仕込んで1日つけてます。秘伝のタレです。もう前日に研いで、冷蔵庫に入れて、キンキンに冷えた米を、キンキンに冷えた水で炊いていきます。冷たい水の方が美味しいんです。ふっくら仕上がります。ラーメンを食べ終わったスープにご飯をこうドボンして召し上がっていくお客様が結構いらっしゃるんで、やっぱりリゾット感覚で最後食べてほしいんで、固めにしてます。先代の製麺会社がもう廃業してしもうたんで、それと一緒の麺を製麺会社にお願いして、中太ストレートです。
すすめのメニューを教えてください。うちは豚骨醤油のラーメン一択しかないので、こちらの千八ラーメンをおすすめします。あとは、大盛りとチャーシュー麺と、チャーシュー麺大盛りと、特盛り。ただスープは全部一緒です。トッピングは標準で5種類入ってまして、チャーシュー、ネギ、わかめ、メンマ、もやしが入ってます。辛いのがお好きな方なんかは、辛玉入れていただくのがいいんじゃないかなと思います。今日は煮卵無料の日なんですけど、これも2日間煮込んで作っている煮卵なので、大変半熟で美味しいです。煮卵無料は定期的にあるんですか？そうですね、従業員の誕生日の日に無料にしたりとか、あと、インスタグラムのフォロワーさん限定で無料にしたりとか。ご飯物はどんなものがありますか？ご飯はチャーシュー丼を作ってます。このチャーシュー丼は、僕も大好きで、毎週まかないで食べてます。何時から並ばれてるんですか？さっき来ました。煮卵がね、あるらしいね。お待たせいたしました。どうぞ。いらっしゃいませ。お待たせしました。普通盛りが2つです。はい。はい。体のお願いします。はい。失礼します。お願いします。はい。入社式お待たせしました。スープ同量ですね。すみません。お店はよく来られるんですか？ラーメン好きですか？
スープが美味しいです。それ梅。失礼します。お待たせしました。はい、千八ラーメンです。体もあります。みたいな言われてね。とてもクリーミーで、ね、とろとろ、熱々、野菜とお肉の旨味がたっぷり出てて、とっても美味しいと思います。はい、すいません。お待たせしました。わかめ想像で。はい、おもりですね。お待たせしました。最高ですね。僕はだいたいネギとわかめ増しで。千八さんのラーメンの魅力は、やっぱりスープじゃないですかね。なんかあんまり詳しくはないですけど、なんかやっぱりラーメンって言ったらここしかない。ラーメンお好きですか？うん。1週間に2、3回は食べますね。千八さんのラーメンの美味しさはどこにありますか？スープでしょうね。なんか、ドロドロだけどなんか飲める感じが好きですかね。スープ全部飲まれるんですか？礼儀でしょ。ラーメンお味はいかがでしたか？やっぱり独特なスープ、すごい美味しかったです。もともとは、初代、呉にあった時に食べてたんですけれども、千八はなんか、二郎系とか家系とかのジャンルの中、なんか千八っていうジャンルがあるような感じがして、すごい濃厚でなんか鍋食べてるみたいな、すごい美味しいのが魅力の一つかなと。まあ、大学県外にあるんですけど、帰省した時は必ず来るようになってますね。ちなみに大事の方は、身内の方か何かなんですか？全員、身内ではないです。なんで千八さんをすることになったんですか？やっぱり、僕地元が、呉の中通りなんですけど、もう小学校の時から食べてて、亡くなるのがやっぱり嫌だったんです。誰も引き継ぐのがいないということだったので、権利を買いますっていうことで、引き継ぎました。今のお店で、こんなスープにしたいなみたいな思いがあるんですか？私が使ってた時の醤油メーカーとか、製麺所なんかもなくなったので、覚えてるのは、
今食べた下だけなんですけど、やっぱり小さい時に食べた衝撃な味が忘れられないんで、初代に近づけれるように、日々頑張ってはいます。お願いします。通が2個。お店はよく来られるの？そうです。月3、4は来てます。こってりなんですけど、あっさり。なんじゃそれ。結構美味しいんですよ。癖になるんですよ。最後にこのご飯を最後に入れて、全部、スープも全部食べる。お味はいかがですか？最高です。わかめ増量して、この辛玉っていうやつを、ちょっと辛くなるんですけど、よりコクが増すというか、なんでもう、味変というか、早い段階でもさっさと入れてます。スーンです。この器は昔から使われてるんですか？そうなんですよ。初代の時から使ってる器で、この白いやつだけ後から買ったんですけど、台はもうあと3つしか残ってなくて、この色で、先発って思い出す人がいるんで、ありがたく使わせてもらってます。はい、ありがとうございました。本当にオンリーワンですね。ここでしか食べれない味です。基本、はい。大盛りか並かで卵トッピングして、汁ゼロ飲むって感じですね。こちらの T シャツ買われたってお伺いしたんですけど。いや、オーナーさんにお願いしたら、はい。誕生日が10月8日に一緒だったんで。そうなんですね。この T シャツはユニフォームなんですか？これもね、ロゴマークもなかったんですけど、3代目のオーナーになるので、家紋を作りました。それがこの、ラーメン丼を使った家紋です。で、これは、先代が10月8日の日に、先発の日ということで、ラーメンを値引きして販売してたので、合わせて1008っていう T シャツを作りました。ちなみに、僕の誕生日は10月8日です。煮卵無料ですか、その日も？もちろん、そうです。楽しみにしてます。はい。触るかな。いつもこの鍋2回転に行くんですか？そうですね、大体行きますね。重たい。こっちはもう重たい。サラサラ。この味の違い求めて来られる
お客様もいらっしゃるんです。そうなんですよ。こういうこのドロドロが好きというお客さんもいれば、サラサラが好きというお客さんもいたり。やっぱり高市さんがやりたい政策を理解はあるんですけど、ただあまりにそれまでやっぱり自分を支える大切な場所。はい、すいません、お待たせしました。ごゆっくりどうぞ。これからお店をどんな風にしていきたいなとかいうビジョンがありますか？呉からわざわざ食べに来てくれるお客様がたくさんいますので、2店舗目は呉に凱旋出店したいなとは思ってます。今通われてるお客様に一言お願いします。やはり毎回手作りで作ってるスープなので、多少の味のばらつきが毎週あるかとは思いますけど、それも含めて楽しんでいただいて食べていただけるように、もちろん毎週スープ作りは愛情込めて作ってますので、友達に紹介したくなるようなお店を目指して頑張りますので、よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございます。